先月29日、岩倉市の長音寺で音楽ライブと縁日が楽しめる寺音縁日というイベントが開かれました。本堂では市内の高校生や社会人のバンドが演奏や歌を披露しました。昨年もここ長音寺さんを会場に、やっぱり地元のいろんなところにねお寺ってあると思うんですけれども、そういったところでね昔縁日があったように、現代の縁日版ね、ということで音楽とそしてマルシェを楽しんでいただけるイベントということで、地元でもっとつながりができたり賑やかしになればいいなと思って開催しております。ライブにはプロのミュージシャンもゲストに登場。境内にはお寺の鐘ならぬ軽快な音楽が響き渡りました。また長音寺の隣にある夢桜公園には手作りのアクセサリーや雑貨などの出店が並び人気を集めていました。この日の岩倉市は最高気温が31度を記録する暑さとなり、会場にはかき氷を頬張る子どもの姿も見られました。